れてない。あ、ダメだ。無理。ちょっと持って。やばいねこれ。やばいよこれ。うまい。うまさ。すげえな。もうなんかイカスミパスタ塗ったみたいになってきて。あーパンダ。やばいやばい。一瞬だわ。何が？なくなる？焦げる。あ、焦げる。ママは何もできないからな。タレ食べて。完全に燻製だね。また来て。あばい。すごい火力倍増。いいですよ、いいですよ。水を的に食べて。すごい復活。ダメだよ、りょうちゃん。なるほど。豚って美味しいね。もうひっくり返さないと。効果音はなくていいと思う。へへへ。あ、もうやめたかな。ちょっとるーちゃんお散歩してくるから。そこすぐ川だよ。ヒロシが見に行った川。でもあれだからね、るーちゃん。あ、マント下に落ちちゃった。これ生き物何？あれなんかこれ肉落としたんでしょ。この火が消えてしまう。いい子食べたい。熱っ。持てない。
最後芋ルーちゃんなら食える。ハープってすごいね。ルーちゃん風邪ひかないって言うけど大丈夫でしょ。犬よりこの日が見えでもできてきますけどまた降ってくるやないか。どんまい。